これをするとこういう感じで2つするから。こういう感じで硬い子が一挙に見えるから。よし。表は、そういうとここまで来たからな。よし。こんなのしないな。こんなのし。難しい。これはしか。うわでどこでもあれたんだ。どこでもあれた。気持ちだよね。これをどこで食べてもらって。そういううちいいのを思ってます。